慌ただしく過ぎていく時の波にふと足元をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。入り口に佐久間達夫さんの姿が見えたとき、ああ、キャンセルだな、と思った。私と目が合って複雑な笑みを浮かべる。佐久間さんは神保町の老舗のカメラ屋さんを営んでいて、時々うちの支店を利用してくれる。なんか残念ですよ。カウンターに座るなり、佐久間さんは頭をポリポリかいた。日本海に面した海岸で毎年行われていた花火大会が今年は中止になってしまったのだ。私も今朝その情報を知り、おそらくキャンセルが入るだろうと思っていた。電話一本で済むところを来店して整理券を取り、順番待ちしてくれた。律儀な性格はどこか精巧に作られた一眼レフを想像させる。その海辺の町は奥さんのふるさとだった。毎年奥さんと二人で店に来て電車と宿を予約してくれた。今年は一人で行こうと思ったのに、あれかな、女房のやつが一人で見るなんてずるいってやきもち焼いたのかな。佐久間さんはまた頭をかいた。奥さんは去年の暮れに突然亡くなった。花火でも見て弔えると思ったんだけどな。奥さんは口が悪く、佐久間さんはいつもやり込められていたけれど、仲のいい夫婦であることはすぐに分かった。キャンセルの手続きをする。私の心もしゅんとなる。花火大会が終わった後のような言いようのない寂しさがやってきた。仕方ないよな。何かの本で読んだことがある。仕方ないというのは日本語にしかない言葉らしい。どうしようもないことはどうしようもない。日本人はそんな切なさを歌に詠んできた。見たかったなあ、
花火。夏の夕日が赤く窓の外に見えた。会社を出て夜の街に足を踏み入れる。むわっと蒸し暑い風が体を包む。冷房で冷えた体には最初は優しく感じられるが、あっという間に息苦しくなってくる。アスファルトの熱気が消えることはない。まっすぐ帰る気分になれずに、少し本屋さんにでも寄っていこうとぼんやり歩いていたら、佐久間さんのカメラ屋さんの前に着いた。ガラス窓から中を覗くと、ショーケースの向こうに彼は座っている。カメラを見ていた。視線に気がついたのか、目が合う。入ってらっしゃい、と手招きされ、ガラガラと引き戸を開けた。こんばんは。私が言うと、いやー、驚いたな。今、ちょうど月原さんのこと考えてたんですよ。と微笑んだ。佐久間さんは見ていたカメラを私の方に向けた。動画だった。再生すると花火が上がる。奥さんの声がこう言っていた。綺麗だね。ねえ、ちょっと、ちゃんと撮れてるの？うまく映してよね、カメラ屋なんだから。でさ、月原さんに見せてあげようよ。ねえ、喜ぶよ、きっと。月原さん。去年の花火大会は途中で雨が降ってきてね、それもすごい土砂降りになって、何度か中断して、もうこれで終わりですってアナウンスが流れてね、みんなでぞろぞろ帰ったんだよ。カメラ店を営む佐久間達夫さんは言った。宿に向かう道はたくさんの人であふれていて、私と女房は黙って歩いた。私の中ではね、なんか消化しきれないもやもやというか、最後にバンバンバンって見事に散って終わってくれないと、なんかこう終われないっていうかね。おそらく女房もそうだったんじゃないかな。どっかで酒でも買って、宿で一杯やりながら花火の動画でも見るか、なんて思いながら歩いて。どれくらい歩いたかな。雨はすっかり上がっていて、風で雲が流れ、しまいには丸いお月さんまで顔出して。もうすぐ宿に到着するっていう時に、不意にものすごい音がしたんだよ。ドーンって。最初は一体何が起きたのかわからなかった。そうしたら女房が夜空を指さして、ちょっとあんた、カメラカメラって言うんだよ。あんなに綺麗な花火は見たことないな。すっきり雲のない空に大輪が咲いた。
見事な花火が、それから3発、ドーン、ドーン、ドーンってね。見惚れたよ。口をあんぐり開けて、隣を見ると、女房も口をあんぐり開けてさ、あんたカメラ撮ったって言われて、何も撮ってないことに気がついた。撮るなんてことも忘れてた。いい花火だったねって女房がしみじみ言って、ああ、いい花火だったねと私も言って、花火師さん粋なことしてくれるねって二人で笑って、4発の花火で私らすっかり満足したんだよ。今思うと、あれ今年の分だったのかな。ねえ月原さん、女房が私のために用意してくれた今年の分だったんじゃないかな。なんだかそう思えてね。佐久間さんの目からこぼれる涙が、夜空に舞い降りる花火のひとかけらに見えた。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。作北坂雅人、演出広島聡、朗読は私木村多江でお送りいたしました。